チュース。ピースオブケークの翔太です。さっさんです。今日も最後までよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日ちょっとね、はい、お出かけをした時、そうですね、買い物行ってきましたね、はい。まあ、そのネタを買いに行ったんですけど、はい、今 SNS や雑誌や、はい、各メディアなどでちょっといろいろ取り上げられている雑貨屋さんに行ってきたんですよ。おしゃれな人とかさ、はい、なんかそういう人たちが盛り上がってるオーサムストアっていう、おちょっと聞いたことあるかもしれない、うん、そのね、オーサムストアにちょっと行ってきたんですよ。そうですね、うん、まあ、比較的開店直後に人が少なそうな時間狙って、まあ俺ら入った後続々入ってきましたけどね、うん、だから入ったタイミングが良かったかもしれない。そうですね、まあ、テレビでこんな商品がありますっていうのは何点か見てはいたんだけど、うん、どんな商品があるか分かんなかったんで、うん、まあ、そこで見てなんか欲しいものがあったらちょっと選んでみる、気になるものがあったらなって言ってたら、そうですね、これまたねバカ買い状態になってしまいましてベラピスケのアホ買い、うん、バカ買い、ダメなところね、はい、バカ買いコーナーでございます、うん、今回は。商品自体は単価はね安いものが多いんですよ。やっぱり安かったっすね、うん、めちゃくちゃ、うん、まあね量がバカなことになってるんで、はい、早速紹介していけたらと思います。はい、ということで本日はオーサムストアでバカ買いしてみた、イエイ。バカっちゃってます、はい、それでは買ってきたものをね本編で見せていきたいと思います。はい、ということで最後までご覧ください。じゃん、長い、30センチはるかに超えてます長いっすね。一応何品買ったんでしたっけ。ね、33点。ちょっと待ってくれ、なんかやたらと最近サンにさ取りつかれてないですか俺ら。うん、さっさんじゃないですか。さっさんですね。袋とかもそれも入ってると思うんだけど、はい、総個数が33です。すごくないですか、全く狙ってないですから、ね、うん、全く狙ってない。これいいね、これいいね、これいいねっていうか、ポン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 入れていって、うん、で袋くださいって言って、そうそうそう、33、すごいっすね。なんかアプリを登録していただくとポイントがつくんでって言われて、はい、レジ前で、あ、今会計する間お時間あるんでよかったら、あ、そうですかって、どうやらか読み込んでさ、一生懸命顔認証しようとしてもさ全く認証してくれなくてさ、すげえ汗かきながら顔認証してるんですよ。しまいにはちょっと代わりにやってくれ、代わりにやってっつ一発だった僕。とりあえずね、はい、買ってきたものをちょっとテンポよくいきますか。テンポよく紹介したいと思います。さっさんなんで、うん、びっくりしたね、全く考えてなかった本当に考えてなかった。はい、まずはこちら、これズボンのあのハンガーですね。かわいいよね、デザイン。おしゃれですよね。あのね、これ5本セットとかではなくて、はい、1本1本なんで、まあ33アイテムあるって言ってもこれでもすでに5なんですよ。はい、5本買いました、うん、こちらクローゼットとかにかけられる、そうですね、匂いのやつだね。これは詰め替えです。もうここでもすでに5だからね。はい、お店だと分かんなかったけど、ここだとすごい分かんない匂い。ほんとだ、うん、いい匂いですね。こちら、これからの時期ね、翔太にいいんでねえかって、ハンカチ、ガーゼハンカチみたいなやつか、うん、確か。そうですね、うん、こじゃれた感じの、こじゃれた、うん、やっぱこじゃれたやつにはこじゃれたやつじゃないと。どういうことこちらポップコーンでございます。もうね、これのね、レシートに書いてある名前が面白かったんだけど、何ですか、ポポポポポポップコーンって書いてある。ほんとに、ほら、商品名、そうっすよこっちはね、なんかお店のキャラクターの黒猫、はいはい、の原宿ポップコーンとかっていう、あ、そうなんですよ、うん、これはもう色で選びましたね。うん、そしてこちらラップでございます。トウモロコシのラップ、トウモロコシのラップでございます、うん、トウモロコシのラップは違う、トウモロコシのラップなの、違う、普通のラップだよね。違うと思います、普通のラップですね。あ、普通のラップです。どんなもんかとちょっと買ってみました。でも台所にそれあったらおしゃれだよね。そうっすね、うん、そしてこちらノーマルピンチ洗濯バサミですね。ピンチ、うん、まあ普通の洗濯バサミ、はい、これは本当に普通です。でも安かったです。209円か、安いね。うん、うん、こちらフードクリップ、なんか結構使ってるからね、袋止め結構助かりますよね、うん、そしてこちら
なんぞやと思うでしょ、うん、これね、鍋敷きです。おしゃれだよね。そうっすね、鍋関連で。パペットマペット違うな。もう口だけやんそれ。鍋つかみです。ちょっとうち鍋つかみなかったんで、うん、鍋敷きもなかったんで、うん、ちょうどいいかなと買いました。はい。そしてこちら話題商品ですよ、これ。さっきの鍋つかみもそうなんだけど、これもそうなんだけど、よく雑誌とか番組で紹介されてるやつ。この中にレモンを入れてギューってやると、ここに網網みたいなのついてるんですけど、穴が開いてて種も落ちないっていうね、うん、レモン汁だけ仕事で自宅でポッカレモン。ほんとそのノリだよね。そうですね、うん、そしてこちら泡立て器、シリコン製の、あんま音のうるさくない。そう、あの料理動画でたまにカシャカシャやってんのがちょっと音気になったりするから。そうっすね、うん、これだったら音うるさくないんじゃねって言って。まあこれ買いました。うん、そしてこちらちょっとおしゃれなね、まな板でございます。これめっちゃ軽いっすよ、うん、これ持った瞬間さっさんちょっと持ってみて、軽っつって。本当に軽いっすこれ、うん、そしてこちらちょっと可愛くないですかこれ。ビールではなくウェッティです。そう、ウェッティなんですか。このぐらいのサイズだったらさ、車のとこ入れられるかなと思って、うん、そうそうそう、いいんじゃないっていうね話で買いましたね。はい。そしてこちら中身は入ってません。ストロー付きの、まあ、タンブラーコップ、うんうん、です。じゃあ次、はい、サッサディフューザー。そのこれですよ、なんかここの 木をこの中に刺して、ここ材、うん、部屋のレモン入り2つとも、うん、一緒ですね、うん、なんかね、レモンです。おしゃれです、ほんとに、うん、最後ね、2個でかいものがあるんですよ。お、どっちからいきます。最初はグー、じゃんけんぽい。じゃあさっさんから。おい、おいだから。そうや、バスタブです。かわいい。あのね、これね、猫の爪研ぎになってんの。おしゃれですよね。うん、ちょっとここに、うちの子たちを入れてみようかなと思って。こういうタオルがかかってるようなデザインだったり、おしゃれ。うん、なんかね、ちょっと変わった爪研ぎのがいろいろあったんです、うん、ちょっと今回これチョイスしてみました。そしてラスト、うん、いきます。クークレスはクッションです。うん、ビーズクッションですね。うん、もうなんかデザインがおしゃれ、デニムだから。うん、思ったよりもパンパンに入ってます。うん、パンパンだよね。でもこれ、あのビーズ足すことできないんで、うん、使い捨てですね。そうだね。まあこんな色が、うん、すごくいいです。こんなの買い漁ってみました。そうですね、結構おしゃれなものがいっぱいあって、うん、それが気になるのかい。気になりません、うん、食べますか。あ、であとね、あれね、オイラとかショウタン髪の毛がそこまで長くないんだけど、ほんと女性の人におすすめしたいのがヘアアイロンとか1500円だったりとか。あ、めっちゃ安かったですね。うん、うん、食べましょう。うまい、うまいわ。海外のやつって感じですよ、うん、海外のあれがする、味濃いから。今回紹介したのは本当うちらが気になったものしか買ってきてないんで。そうですね、やっぱ初めて行ったところは、うん、おすすめできないですよ、うん、だって僕ら知識ないし、うん、だからとりあえず一発目は行って、うん、どんなものがいいか、うん、なんかね、結構時期によって商品入れ替えるとかあるみたい。あ、そうなんですね、うん、止まんねえなこれ、うん、かっぱえびせん状態だね。カッパエビスも食えないんですけどね。うん、知ってるね。うん、知ってる。まあ、よかったら行ってみてください。お願いします。ということで、本日も最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。それでは次回の動画もぜひご覧ください。それでは、せーの、チャオ。今回も見てくれてありがとうございます。よかったらチャンネル登録お願いします。いいねやコメントもらえたら嬉しいです。今回の各種情報に関しては下の説明欄に書いてありますので、よかったらそちらもチェックしてみてください。それでは、せーの、なおー。